人でって言ってた。じゃあね、バイバイ。やあ、待ってたよ。実は僕もその腕輪に興味があるんだ。来てくれてありがとう。僕はダンジョンの最深部にいる。そこまで来れるよね。君はなんでデータドレインのことなんか知ってるの？さあ、なんでかな。ザ・ワールドをプレイしていただき誠にありがとうございます。このエリアは構成データ破損のため大変不安定な状態となっており、正常なプレイができなくなっています。直ちにフィールドに戻り、ゲートアウトでタウンへお帰りください。Thank you.
も壊れてるように見える。でもね、何かが生まれるには何かが壊れなきゃならない。人だって同じさ。わかるかな？腕輪の秘密を知りたくてここに来た。でも僕を完全に信用してはいない。1と0だけじゃない。イエスとノーの間にある曖昧な領域を許容する。面白いよね、人間ってさ。ミカンの玉、
ミカンの卵。ミカンの卵。その魔法陣に近づいてみて。さあ、僕に見せてよ。腕輪を所持する者の力を。ニュークルズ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 。あれがデータドレインか。初めて見た。なんだと？ふざけるな！怒ったのかい？知りたかったのさ。君がどれぐらい力を持っているか。あんまりヘナチョコだったら、ゲートハッキングのやり方を教えたって意味がないからね。ゲートハッキング？君はウイルスコアをドレインした。それには使い方があるのさ。ウイルスコアはプロテクトされたエリアの障壁を破るキーなんだ。もっとも腕輪所持者以外が持っていても何の役にも立たないけどね。ゲートハッキングのやり方教えるから、カオスゲートに来てよ。データドレイン面白かった。まず僕たちとパーティーを組んで、それからゲートに入ろう。